久しぶりの動画でございます。動画一つ。やっときました。3本目。猫肉です。トントンさせながら巻いてて、はい。ちょっと来ねえなってんで、ちょっと大きく切って落としたら食いました。なるほど。はい。よかったです。冷たいです。寒いですもんね。はい。ありがとうございます。いい。